はい、妖怪ウォッチやっていきたいなと思います。どうも皆さんこんにちは、三浦です。昨日までね、海外のシンガポールに行ったんですけど、帰ってきまして、ようやくテンション高めにゲーム実況ができるということでやっていきたいなと思います。シンガポールに行った時もね、一応パソコンと任天堂 3DS を持ち込んでやってたんですけど、さすがにね、僕結構ビビりなんで、他の宿泊客の人たちがちょっと気になってしまって、かなりテンション低めにやってたんですけど、今いるのはね、横浜の僕の自宅なんで、基本的にはどんな声を出してもね、多分大丈夫ということで、今日は元気いっぱいに妖怪ウォッチバスターズやっていきたいなと思います。金のトリプルボスラッシュということでやっていきましょう。金の手形、なんかまあいつも同じなんですけどね、金の手形のトリプルボスラッシュ、使ってる妖怪も生ハゲっていうね。前はうんちくまさんを使っていたんだけど、うんちくまはね、自分で回復できるから面白くないんだよね。よし、来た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 、三つ股のづちだ。サクッと倒そうか。赤鬼、釣られたローマルね、とかいろいろいますけど、僕はこいつが一番強いなような気がする。で、これでキャンセルができる。うまく戦えばね、そんなダメージ受けないはずなんだけど。あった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 いったいったい。今回はちょっと完璧に倒したい。攻撃当たらない。ちょっとペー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 ス早いな。この必殺技みたいなやつ出すペース早い。なんなになにな、たたい。攻撃できないから。なたい。なちょっとばっか、くらったくらったくらった。いやー、ちょっと完璧に倒すつもりだったのに。キャンセル。あ、ダメだ、くらっちゃうんだな、これが。タイミングが難しい。ちょっと待ちなさい、ちょっと待ちなさい。あった。こいつはこれやってくるから、倒すのちょっと時間かかっちゃう。あともう少し。あともう少し。よし、いったー。手間取らせやがって。鬼玉128、131。最近は鬼玉500も超えていないことが結構多いんで、今回は500超えよう、なるべくね。ババアとかイカカモネとか、そういう大型のボスと戦ってないんで、戦いたい今回は。やっぱり結構ダメージ受けたね、三つ股のづちは。あ、苦手俺は。赤鬼とかね、釣られたローマルの方が楽々倒せる。ちょっとおにぎりがないと厳しい感じ、これ。おにぎりないと厳しい感じがする。136。ああ、見つかった。よし、どうしよう。駐車場の方にアイテムがある。取りたい、あれ取りたい。よし、青鬼、青鬼だ。そろそろお肉生きてほしい。最近全然戦ってないけど、まあこいつはね、もうちょいのちょいで倒そう。おにぎり出てこないの厳しいな、ちょっと厳しい。ちょっと邪魔なやつがここにいるんで、あー、こいつ倒した方がいいかな、どうしようかな。いや、倒した方がいいか。よし、行こう。どっち行くの、どっち行くの。戻ってきて、戻ってきなさい、あなた。
よし行こう。でここでちょっと戦いたくないんで、場所変えようか。あーどうしよう、どこで戦った方がいいかな。あーバタバタバタ、やばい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 。あー次が攻撃の妖術でしょ次。まあ、こいつはねもう何度も何度も戦ってるからパターン的にはよく分かってるんだけど、あっ回復で次が妖術か。やっぱ体力やばい、体力やばいな。よし OK、 妖術キャンセル。やっぱ次妖術力、やっぱ妖術来るなら、あー爆弾だ爆弾、いやまずい、解除解除。今回復したのか。どうしよう、体力的にどうなんだろうこれ。おあ危ない、体力的にどうなんだろう、いけるかな。あちょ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 、あったあったあった、あしまったしまったしまった。いや結構微妙な感じだ、微妙な感じ、あ微妙な感じになってきてる。ちょっとまずい、ちょっとまずい、ちょっとまずい、ちょっとまずいぞこれ。ああ危ない、ああやばい、ちょっとちょっとちょっと待って、よっしゃあ、あーちょっと待って、そっち行きたい、そっち行きたくないのに、そっち行きたくないのに、ああもう、よっしゃー OK、 うわークローに来た、やばいやばい、クローに来た。ちょちょちょっとこれちょっとやばいな、ちょっとちょっと時間ない時間ない、時間が、あダメだ、絶対ダメだ、絶対これ負ける、負けちゃう、アイテム取りに行こう。あら回復のアイテムないかな。いや電波トラップ、電波トラップがあればいい、電波トラップがあればいい。ええ爆弾だ爆弾、いやしかしこれちょっと取っておきたいな、取っておきたい。うわうわうわ、ちょっと待って、クローニがね多分時間が足らなくて、あー来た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 、どこ行った、ああ二発目これ来たか。うわちょっと待って、待って待って待ちなさい待ちなさい待ちなさい、回避しに行った方がいいかなこれは。よしたよしたよしよし、オッケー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 、あいや、あーまずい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 、何やってん何やってんの何やってんの、あっしあぶね、あとおにぎりが、おにぎりが、おにぎりがどこにもないんだけど、このロケットパンチとおにぎり、いやおにぎりじゃねえや、爆弾、さっきのこの爆弾じゃ倒せないしなきっと。あーおにぎりないのか、厳しい、あーこれ時間ないね今回は。おい爆弾いっぱいあるな、おにぎりさえあれば、おにぎりさえあれば、うわくそ、もういや戦うしかない、このロケットパンチと、あーしまった、あー使いたくなかった、うわマジで、うわすげえ悔しいんだけど、おにぎり1個ぐらい出てこいよ、どうなってんだよこれは。あーここにあったか、ここにあったか、うわー悔しい、すんげー悔しい。鬼玉404ね、であいつを倒してたら黒鬼は確か鬼玉が500だったんで900いってたか。ダウン、こっちだこっちだ、まあしょうがないな今回は。
なんだろう、最近鬼玉500も超えないんだけど。まあそう。まあでもね、一応前回の動画でも、まあ鬼玉こんな感じでガシャ回した時はね、白壁が出たんですよね。さあ頼む。お、ああ金きた、金。何？金閣でもない、銅閣か。一瞬金に見えたけど。銅閣。あ、一瞬金閣に見えたんですけどね。うん、もうちょっとやりたいんだけど、金の手形がもうない、もうないんで、銅の手形、銀の手形でやってもね、鬼玉的にはあんま期待ができないんで、まあいいですかね。まあ日本に帰ってきた一発目の妖怪ウォッチバスターズということで、まあ今回の動画はここでね、終わりにしたいなと思います。じゃあまた次の動画で。ご視聴ありがとうございました。